しむ日々の暮らし Vlog をご覧いただきありがとうございます。お茶をもっと気軽にをテーマに、お茶や着物などの魅力を少しでも多くの人に知ってもらいたいと思い、このチャンネルを始めました。今回は私流のお茶の楽しみ方をお届けします。お抹茶と茶筅があれば家にあるものでできますので、よかったらやってみてください。茶筅は穂先と呼ばれる一本一本の細い線が折れていないか確認します。竹でできていてとても繊細なので優しく扱います。これは茶巾と呼ばれるお茶碗を拭くための布です。お茶屋さんで300円程度で購入しました。茶道では茶巾の畳み方一つにも特別な決まりがありますが、お茶碗に収まるように正方形に畳めれば大丈夫です。お抹茶は神林さんの涼の影というおうし茶用の抹茶を使います。こちらはお茶屋さんで 40g 約1000円で購入しました。お抹茶に欠かせないお菓子を用意していきます。和菓子でも洋菓子でもおせんべいでも何でも大丈夫です。私は甘党なので家にあった虎屋さんの抹茶羊羹を用意したいと思います。茶道ではこちらの懐紙と呼ばれる紙にお菓子を乗せていただきます。今回はお菓子に合いそうなお皿があったので、お菓子を盛り付けて雰囲気を楽しみたいと思います。最近購入したこの鉄瓶でお湯を沸かしていきます。椿の花を用意しました。全く咲く気配がないですが、花が開くまでのつぼみの状態も楽しみます。和菓子はあっという間に食べてしまうので、一口一口味わいながら楽しみます。そして静かな部屋で一人和菓子を楽しむこの瞬間がとても好きです。
お抹茶を飲むのに熱々のお湯を用意するのが大切です。そして鉄瓶は持つところがとても熱いので、やけどには注意してください。それではお茶を立てていきたいと思います。これは何をしているかというと、茶筅の穂先が折れていないかを確認しています。そして茶筅をお湯に通すことで穂先が柔らかくなり、お抹茶が立てやすくなります。表千家では泡を作りすぎず、お茶碗の中に三日月型の池ができるぐらいが理想とされています。これは好みなので、泡を多めに立ててクリーミーに仕上げてもいいと思います。お抹茶の飲み方ですが、一度感謝をして手前に1回2回と回していただきます。飲み終えたらお湯でお茶碗をすすいで終わりです。お茶を楽しんだ後は、使った道具を洗剤は使わずお水で丁寧に洗っていきます。すぐに洗うことで少しでも長く綺麗な状態を保つことができます。また次に使う時にも気持ちよく使うことができますよね。このように穂先が折れていることがあるので、使った後は確認をします。この茶筅は約2年ぐらい使ってますが、まだまだ使えそうです。今回使用した私のお気に入りをいくつか紹介したいと思います。
これは色あせないという雑貨屋さんで購入しました。このサイズ感と風合いがすごくお気に入りです。川口湖にろくろ体験をしに行った時に作ったお茶碗です。白いお茶碗はずっと作りたかったので、この色はとても気に入っています。オランダで購入したティーパックなどを置くための小皿です。柄が気に入っているのと、茶巾を置くのにサイズがぴったりだったので使用しました。最近購入したばかりの鉄瓶です。この鉄瓶で飲むお湯が本当にまろやかで、とっても美味しくて、毎朝これで茶湯を飲むのが私の日課になっています。ここまでご覧いただきありがとうございました。こんな感じで和を楽しむ日々の暮らしをお伝えできればと思っています。よかったらまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。I will let you take away